あら、あ、2匹いるんですね。可愛らしい。元気ですね。あと、フォルムが細いですよね。ちなみに、犬猫って犬猿の仲って言いますけれども、猫と猿はどうなんでしょう。猫と猿はどうですか。犬と猿は犬猿ですけれども、猫と猿はどうですか。猫と猿どうなんでしょうね。猫からの猿だったので思い出してしまいました。この猿さんたち仲がいいですね。毛づくろい中ということで送っていただきました。体感寒いということです。では続いて見ていきましょう。お次、びっくり、キラ？あ、私あれかと思った、デスノートかと思ってしまいました。 思いましたよね。岩手県盛岡市チョポンプさん、 キラキラ、おはようございます。昨夜から降り続いていた雪はうっすら1センチほど積もり、ふわっと軽い雪質で雪の結晶がキラキラ輝き綺麗ですと。いや、本当に綺麗ですね。あ、キラキラって複数あったんですね。ゆ くわいるの。 いや、キラキラで雪がキラキラしてるといった意味のキラキラでした。本当ですね。結晶が輝いていて光の絨毯のようですね。この時期ならではの素敵なリポートですね。あ、手が冷たそうですので、暖かくしていただければと思います。すごく綺麗、キラキラで、ちょうどこうライトが当たってるんでしょうかね。美しい。光に照らされて、もう自然の光が満ち満ちていて、すごく美しいですね。どうですか、皆さんも。もし雪の積もっている地域の方、光を当てて、こういったね、リポートも送っていただけると嬉しいですね。雪の結晶を取ったりもできますのでね。はい、ということでいただいたリポートでした。